ほい、はい。赤は。で、いい。ツー、スリー、スリー。よし、こんばんは。そう、今日中に帰れました。服部さん、ありがとう、ギフトありがとうございます。うどむさん、くまありがとうございます。みきやくん、ありがとう、ありがとうございます。やするぱんさん、ありがとうございます。ベホゲノさん、ありがとうございます。たまごサンドさん、はるさん、かわいいギフトありがとうございます。自宅帰りました。お、みんなも帰れた。3日間ありがとうございましたね。濃い3日間、寂しいな、終わったの。でももう終わったじゃん。うどんもさん、ありがとう、ありがとうございます。髪型かわいい。そう、なんか6回ぐらい変えたじゃん。6回、そう、3日間でレパートリーなくて、なんかこんなにしてみた。よくわかんないけど、何部屋なんだろうこれ、よくわかんないけど。みーくん、かわいい、ありがとうございます。むねひろさん、ありがとうございます。そう、バリエーション、バリエーション。みきやくん、かわいい、ありがとうございます。リアルイベント申し込みしようか迷ってる。12月の来てよ、迷ってるなら。バリエーション、そうです。緊張症だからうまく話せる。話せるよ。話せなかった人いないから大丈夫です。持ちの部屋、確かに。ドーナツ、羊、ドーナツ、シナモン、なんだろうね。羊、垂れ耳の犬、なんでもいいけど、でもなんか気に入ってる。ハニーチロ、食べ物、ポンデリング、ポンデリング。モチドはもう売ってないですね。今日も駅のコンビニ見たけど、いまだに気にしてはいるけど、ない。高松から地元に着きました。すごい、みんな日帰りできてる。骨付き鶏はね、昨日の夜食べれました。葵さんと私とあずみんといちごちゃんとゆうなんと壁島ちゃんで行きました。あとマネージャーさん。大人数、9人ぐらい。でも骨付き鳥ね、切られてたからね。なんかユンさん、かわいい、ありがとうございます。骨付き鳥食べたけど、なんか元からカットされてるやつだったから写真映えしてないんだよね。写真はまあツイートかなんかしようと思うけど、ほら見えんな、ピント合わん。9人ぐらいで行ったんかな。8人か。ひなです。なすみのあにゃさん、ありがとうございます。先輩と後輩とご飯行くってよかったね。
そうでも2期がもう四国にいなくなったかな。最近はこういう遠征のご飯は葵さんと言ってるんですよ私もともとね、そう葵さんと2人で行こうかなと思ったんですけど、マネージャーさんが連れてってくれるっていうことで、行きたい人って言ったらいっぱい集まりました昼公演最善ね、すごく最善。うん、そう、葵さんと最近でかけて、食べに行った麺との写真だけでいいよって、それツイッターにも書いてたけどさ、見せたいじゃん。だって香川に行ったから、香川の食べたものを紹介しないと、四国観光大使なんだから。骨付き鶏がメインです。私サブですよ。私だけの写真じゃ意味ないんです。食べ物を紹介してるんです。あれはサブで食べ物がメインです。これ食べたよ。観光じゃないわ、遠征の大事。香川の有名なものはこれですっていう。まあね、ファンの方からしたら私の写真だけでいいと思うかもしれんけど、あれは食べ物が大事なんです。こんばんは、ルイさん、バラありがとうございます。でご飯だけ送ってきてたら私が言ってもいいけど、ご飯はいらないからってでも私プラスで送ってるから、そう、あれは正解です。ご飯単品で送ってきてたらなんか文句つけてもいいけど、ゆきりかの皮も乗せてよって。ご飯だけ送ってないから、前みたいなご飯写真マニア、こんばんは。ご飯単品ですいません。みんなはでも顔乗せれないでしょ。こんばんは。でも私が香川で何食べたか気になるでしょ。香川行って何食べたのって、うどん食べれたの、骨付き鶏、今日は3本の写真送ったんかな。ジェラートはね、私はマンゴー、ミルク、チョコチップ。ゆうたパパさん、うま、ありがとうございます。私はジェラートの写真まだ送ってないのに、ゆきりかと一緒の味にしましたって方がいて、どう情報って思いました。ほら、同じのにしましたって。私まだ写真あげてないよね。送ったっけ、送ったんかな、無意識に。同じのってなんでって思うまだ渡してなくない、写真。ゆっくりぼちぼち使おうと思ってまだ出してないはずなんですけど。松の家のカツ丼の写真はって、そんなんいるじゃん撮ってまーす。松の家のカツ丼のせ、ピント合わんね。暗くしたらいいんかな。あ、暗くしたらいけた。松の家のカツ丼の写真なんかいらないでしょって
うどん半玉、そう私半玉にした。きつねさんありがとうございます。恐れだね、半玉とかできるのお店で。そんなん取るなって。確かに取っててよかった。いやそう、なっちゃんにご飯誘われたから、そうカツ丼食べてるって言おうと思って撮ったんやと思う。多分23時24分金曜日。そうだから私は骨付き鳥金曜日行ってなくて、2軒目だけ行ったんですけど、一人でホテルでこれ食べてます。そう、カツ丼頼んだ瞬間にご飯誘われたから、もうこれ食べ、これ買っちゃったよって。ここホテルです、持ち帰りした。でも結局これなっちゃんに送ってないんだよね。よかったです、需要があって取っといてよかったです。こんばんは。求められると思ってなかった。そうカツ丼買っちゃったっていうね写真、これただの。そうだから今からカツ丼5分で、5分とかで食べていいって言ってすぐ食べて、そう2軒目だけ行きました。そう結構写真撮るよ、なんかそうホテル2泊したんですけど、いない間に物がなくなったらいかに、もうなくなると思うけど、なくなったら嫌だから、ホテル出る前のホテルの姿の写真撮って出てます。私見せれんけどさ、私物だらけで。そうちゃんと帰ってきた時になんか、あ出たままのものが全部あるかの写真、証拠写真。そう物を置いていくんですよ、2泊したのでとか撮ってます。そうもしなくなったら証拠に出せるし。まあ、そんなもんですね。しっかりしてる、しっかりしてるんかな、まあ一応ね。えたまにさ、いない間に掃除してくれたりするじゃん。だからなんか掃除ないやつだったんですけど、そうそう掃除してもらうから、いない間に入られるじゃん。だから一応そう写真撮って、机の上にはこれがあってみたいな。何でも撮ってるね。でも普通結構これケータリングにチーカーのやつがあって、そう撮った。これは古川さんからです、電波組さんの。みりんさん、チーカー、シールもらいましたよ。あ、ちょっとカバンの中だ。一番乗りで撮りましたもん。ほら、8割は撮ってない。ウサギもらいました。みりんさんと写真撮れましたって。ツイッター見て。あ、そう一番乗りで。袋はもらってないです。どうでしたか、電波組さんとの、電波組インクさんコラボ。結構盛りだくさんでしたよね。1時間ぐらいあったんかな。四国を30分ぐらいやった後にラジオが30分ぐらいあって、コラボがあって、
ダンス、そう、あれ前日に振り入れしたんですよ、香川行く前日に。大変だった。あれです、面白かった？ラジオ？ラジオ？でもめっちゃお若く見えるよね。まるで1週間ぐらい練習し続けてたね。香川行く前日にね、パパッと入れたと。え、めっちゃ若く見えるよね、同い年ぐらい。そう、そんな、なんか私めっちゃ詳しかったわけじゃないから、年齢も知らないし、知らなかったんですけど、歴史を聞いて2008年加入みたいな、2008年、8歳の時、私が見えない、本当にマジ同い年ぐらい。壁島ちゃんが煽るのかと思った。壁島ちゃんは出てないよね、U字から。煽りはもともと私だったんですよ。だから優勝したやつを使おうと思ってて、個人的にはあれやりたかったですけどね、夢力、はい、底力みたいな、爆力みたいな、どんどん点数が上がっていくごとに、あ、私はこれをやるのか、あ、これをやるのかってなってた。年齢不詳、そういう話、そうそう、そういう話。そう、だから点数どんどん上げてってくれたじゃん。だからそれが上がっていくごとに、そう、あ、私これやるのかって、そう、めっちゃ真剣に聞いてた。だからなんかユンナンのやつも、そう、やるんかなって思って、次いちごちゃんがやって、これいちごちゃんのこれやるんかなって。だから覚えたよ。私が煽りって決まってたから、私がこれで優勝したやつを言わんといけんけん、真剣に聞いてた。もういちごちゃんので決まったかと思ったもん、 10.5。でも楽しみだったんだけどな、面白かったくない？夢力、はい、底力、はい、バカ力みたいな、あれやりたかった。ね、あれやる気満々だったの私。だから皆さん、おいおい言ってください、せーの、夢力って、やる気だったけど、優勝は壁島ちゃんなので。ね、めっちゃ良かったよね、あれ。めっちゃ好きだけどな、本当にね。アズミンのはちょっと嫌だなって思いながら、そう、超えるな、まあ何でもいいけどさ、決まったらやるけど、何でも、そう、まあや、ちゃんとやるけど、そう、アズミさんの方が良かったです。あれはちょっとそう、いちごちゃん面白いのかもしれないね、意外と面白そう。11日の四国、夢力は四国の瀬戸利じゃないからな、あれは特別バージョンなので。
まあ若くある秘訣も聞けたし、アルバトロスさんハートありがとうございます。よかったねって、秘訣気になる？それは秘密です。来た人だけの秘密です。若くあり続ける秘訣。ゆうたパパさんアイスありがとうございます。でもあれの私の返し良かったでしょ感想笑ってくれて嬉しかった。みんながで、ホウヤラさんかわいい、ありがとうございます。こんばんは。写真集もらいましたよ。ヤスルパンさんかわいい、ありがとうございます。8時間寝ると老けない？お、私8時間以上寝てる。サインもらったよ、サイン。え、ではこれは何なんだろう、これ。これも特典？半玉の下り最高でした、マジ？あれでも本当なんだよね。ね、だからアズミンが一玉でさ、可愛い胃袋が小さいとか言われてたから言いづらいなと思って。別冊？もともとついてるやつ何なんだろう。そう、これは写真集じゃないんかな。ミキヤくんかわいい、ありがとうございます。そう、うどん半玉にしたんです。えらいでしょ、結構2杯とか食べてるメンバーがいる中で。ちょっとね、そう、あの福フェスの前にちょっと胸雪太ったくないって言われたのでついにマネージャーさんに、だから我慢した半玉。そう、でも言ってくれて嬉しい本当に。あ、いつもだったら2杯食べてた。そう、だからみんなが2杯食べてる中、私は座ってたの、テーブル席で。こうやって食べてませんからねってマネージャーさんに、そう、そうアピールしてた。私食べてないですよ、食べてないですよってそう、みんなが食べてるとこを見てました。愛の持つね、嬉しい。言ってくれないと私ダイエットできないから。そうだから骨付き鶏食べに行ったんですけど、夜みんなで一杯しか飲んでないんです。偉くない？みんななんか結構頼んでたりするけど、私あの禁酒中なんでって。しかもあんま食べてない骨付き鶏も。あれは3人ぐらいでシェアしたので。とっちゃんありがとうございます。嬉しい本当に、太ったねって言われて超嬉しいです。言ってくれる人がいなかったからさ、本当に。
一杯でストップしたの偉くない？本当に言われてなかったら6杯ぐらい言ってたけどマネージャーさんのおごりだし一杯で私止めたんです。みんなが一杯結構飲んでる中で、そう言ってもいいんですかって。お酒大丈夫ですよ、20歳超えてるから。20歳超えてるメンバーだけですし、配信もしてないし、飲んでから全然大丈夫、合法です。そう、太ったって言われてなかったら6杯とか飲んでたけど、1杯しか飲んでないから偉い、本当に偉い、合法です。酒じゃなくて太ったって方、え、いいんですよ全然。私が悲しんでないからいい。私は本当に嬉しかったですもん、そんなこと言ってくださる方がいて。そうだからちょっと気合入ったので嬉しい。何飲んだの？ハイボールです。こんばんは。今日は飲んでないですよ。私は嬉しかった言葉だから大丈夫。それ落ち込んでて言ってたらダメだけど、言われました。本当に嬉しかった、キュンって気持ちです。告白された気分。プーさんに言われたらあなたはどう思いますかって、プーさんに聞いたんですよ、わざと。そう、痩せるためにどうしたらいいですかねって聞いてみた。ママさんタコありがとうございます。そう聞いて、説得力ないですねって。ファンの方に言われたらキュンとしない、太ったら。そう、マネージャーさんとかに言われたら嬉しい。メンバー言ってくれないからさ怖いじゃん。だから言わずにもっと太れと思ってるかもしれないじゃん、心の中で。だから言ってくれた方が嬉しいけど、ファンの方は言わないでほしい。文吾さんファイト、ありがとうございます。いい答えくれましたかって、いや説得力ないから。でもジム行ったらって言われたけど、ジムな続かんしな。3日間ありがとうございました。もう時間だ、やばい。13位、ベホゲナさん。12位、コロンさん。11位、渡辺さん。10位、ドンちゃん。9位、アキアンさん。8位、ミラクールさんの7位、ルカさん。6位、ユータパパさん。5位、企画研究所さん。4位、ヤシュルパンさん。3位、ハットリさん。2位、ミキヤくん。1位、ウドムさん、ありがとうございました。痩せたとかは言って、あ、痩せたは言ってほしいね。頑張るね、ダイエット。じゃあ、ありがとうございました。香川の3日間。またねー。おやすみなさーい。おやすみー。お疲れ様でした。おやすみなさーい。